こんにちは。こちらはお散歩中のコッコちゃんです。皆さんは鶏のくしゃみって聞いたことありますか？鶏を飼ってみて初めて知ったんですけど、鶏もくしゃみをします。コッコちゃんたちのくしゃみは人間にそっくりです。よく考えたらコッコちゃんたちも生き物なので、くしゃみをするのは当たり前かもしれないですが、なかなか想像しづらいですよね。そんなコッコちゃんのくしゃみがこちらです。